今日は、主にエアコンの、室外機の中にある銅を、弊社のガス化焼却炉できれいに焼いていこうと思います。このように油とゴムがべったりついております。これでは、メーカーが引き取りませんので、きちんと異物を焼いて除去して、処理していこうと思います。よろしくお願いします。有限会社岡崎です。2人でやってるんですけど、今日は、ちょっと1人でやっていきますね。こんな感じで重機で引っ張り出します。焼却炉の中の内径が、だいたい3センチぐらいですかね、余裕が。ですから1人でやるとちょっと苦労しますね。これで投入 OK です。それでは先ほど取り出した、銅をひっくり返していきましょう。
でした。また動画をアップしていきます。